はい、こんにちは。清高の木澤です。今日ですね、また2代目ホンダフィットですね、こちらのオイル交換を、これから行います。使用するオイルはもちろんいつものオメガオイルになります。オメガオイルにそれからオメガ909という添加剤ですね、こちらを添加いたしまして、オイル交換作業を行います。作業終わりましたらまたお届けに上がらせていただきますので、どうぞよろしくお願いします。いつもね、本当にどうもありがとうございます。